栃木県宇都宮市にあるリサイクルショップ、音はリバース&リバイバルワークショップです。宇都宮で一番おしゃれなリサイクルショップです。今回、ご紹介する商品、冷蔵庫になります。メーカーの方がハイアールの、2ドアの冷蔵庫を紹介したいと思います。はい、年式の方が、2012年製の138リッターの冷蔵庫となっております。はい、中の方とても綺麗な状態でございます。またお値段の方お安く設定させていただいておりますので、2ドア一人暮らし用サイズの冷蔵庫をお探しの方、ぜひ一度音羽の方までご来店ください。よろしくお願いいたします。